新たな部活ができたよ。私も入りたいんだけど、入部届はどこに出したらいいんだろう。さあ今週もやってきました週刊 FP の予想いきましょう。毎週月曜日に撮ってます。チャンネル登録をしていないという方がなんか 6,7 割いるという話なんですが、お願いします。高評価も良ければ。普段は各クラブのリーグ戦を対象にした週刊 FP ですが、今週は代表ウィークということもあって代表からの週刊が濃厚となっています。5月アップデート後に登場するものになりますので、一発目豪華なやつ来るでしょう。来ないとおかしい。そして日本代表そろそろ来てくれるんでしょうか。中国相手に7対0でした。数々のチャンス日本から来ていません。なぜでしょう。大型アップデート後なんか変わってるといいですね。さっき言った通りリーグ戦はお休み。今回はナショナルチームからの登場。ヨーロッパはネーションズリーグが開幕しました。まあ、アフリカアジアはほとんど来ないので、まあ、ほとんどがヨーロッパや南米からの選出になります。一応アジアから括弧1回オーストラリアの選手が一応来てますが、あんまり来ないと思っといてください。ちなみに日本時間火曜日の試合にベルギー対フランスの試合もあるんだけど、まあ、この試合を対象にするならイタリア対フランスが対象外になるんだよね。まあ、その辺をどう味付けしてくるか。ただパートナーのフランスがイタリアに負けたんで、フランスからねもしかしたらねベルギー勝ったら出してくるかもね。さあ大人の事情は知りませんが予想やっていきます。お楽しみください。先週の振り返りしておくと、正解は6名。テュラムとか画像当たってるね。作成したのは私じゃなくグーナーさんです。さあそんな中ゴールキーパー予想いきましょう。ゴールキーパーもぶち上げていきたいところなんですが、画像がない選手が多すぎて、この人はこの人はってね、最終的に予想したのはブラジルのアリソン・ベッカーです。週刊来てないんですね。ならばこのチャンスいいんじゃない。画像がなかった選手や試合に負けたケレハーとか来てほしいけど、ロドリゴのゴールで1対0で勝利したブラジルからアリソン選びました。純粋に能力高いし191、全てが整った攻撃的陣形、初の習慣が見れるかもしれません。続いてディフェンダー行きたいんですけど、画像がない選手が多くて出せる選手がいません。変だけ、まあ、負け引き分けとかも含めればもう本当ヌーノメンデス出すかディフェンダー一人で行くかみたいな感じになっちゃいます。あんま評価高くない選手をね出してくる可能性はあるかもね。ケンはハードプレス持ちのセンターバック、まあ、守備数値は悪くないので、まあ後の強化に期待したいのと、まあ、スキルは最低限。そして上原ランキング最下位のサンマリノ、公式戦初勝利挙げました。20年間5引き分け171敗、最長無勝利記録がついに終止符打たれました。ただサンマリノの選手、得点者もこのディフェンダーもどちらもイフト未収録っぽいんだよね。さあミッドフィルダー上げたい選手がたくさんいてリストがパンパンです。まずはブースター予想、ドイツからはムシアラ1ゴール3アシストで活躍で、ハンガリー相手に5得点で、先制点はムシアラ、エリア内ですごく落ち着いたパス。ビルツも1ゴール1アシストで活躍したんですが、ビルツのニアへのミドルシュートやビルツ、ムシアラ、そしてスルーパスからパブロビッチ、特にビルツとムシアラがいい連携見せてたんですが、まあ、今回来るならやっぱムシアラかな。左のミッドフィルダーのムシアラで言うとリーグで来ているこんな感じのイメージ。今回パスが3アシストだからパスの強化のブースターになるのかな。そしてしっかりとスルーパスついてきそうです。2人目はベルギーからデブライネ、キケ含む2ゴールの活躍、3対1と勝利を挙げました。ドクの左サイドの突破からデブライネのワンタッチ、チーム3点目 PK でデブライネは追加点も挙げてます。そして2点目を決めたティーレマンス、今回 DMF で出てるんで登場するとバグりそうだね。オペンダの落としのワンタッチのティーレマンス。ティーレマンスはこんな能力、この数値からプラス20を私はバグと呼んでいるんですが、 DMF になればプラス20は硬そうなんだよね。ティーレマンスが選ばれればバグ可能性は十分です。ミッドフィルダー3人目はイングランドからデクラン・ライス、アイルランド相手に2対0でした。エリア内シュートブロックからシュートのこぼれを右隅に決めたデクラン・ライス、ライスの右サイドの突破からグリーリッシュのワンタッチで、この試合グリーリッシュ CMF で出てるみたいなんで、そちらも注目のバグになりそうなんだよね。今回得点したライスもグリーリッシュもアイルランド代表として過去にプレーした経験があるんで、特別な思いでプレーしたことでしょう。中でもグリーリッシュ、今回 CMF の本適性が追加されるんならディフェンスの能力とか上がりそうなんだよね。その面含めてもバランス系の能力になりそうなんで、その辺が注目されます。そして最後のピックアップはフランス対イタリア、ここの試合は外せません。注目の強国対決はフランスがなんと開始14秒バルコラの電光石火のゴールで先制します。イタリア大丈夫かと思われたんですが、その後3得点、同点ゴールはディマルコ、隣との浮き玉ワンツーから左足のボレー、これは綺麗だったのでぜひハイライトチェックです。51分レテギのグランダークロスからフラッテージが勝ち越した。ディマルコ選ぶか迷ったんですが MOM 信じて今回プラッテージにしました。プラッテージはリーグの方で切ってますね、まあ、バランス系ですがやや攻撃面に振り切る感じ。この時スパサブついたんかな。ディマルコ一応クロサーで2回来てるんですけど、今回おそらく2列目から飛び出しなんだよね。また違うディマルコは見れそうです。そしてミッドフィルダー、他にも挙げたい選手はいるんですけど、まずは日本代表7対0の会場から、まあ、マウスマッチは一応久保選手なんですけど、1回来てるんで久保選手はお休みかな。来るとすれば南野、伊東純也、その辺が可能性ありかな。そして1対0で勝利を挙げて、今回 OMF で出ている
クロアチアモドリッチも可能性、壁上をしっかりと越した素晴らしいフリーキックを決めています。他にもアンバサダーのポルトガルブルーノ・フェルナンデス、逆転勝利の同点弾、マイナスのボールを左足でワンタッチで決めてます。最近活躍目覚ましいファビアン・ルイスは2ゴール、さらにオランダのラインダースも1ゴール1アシスト、アルゼンチンマクアリスターも選ぶことできず、今挙げた選手誰来てもおかしくないです。さあミッドフィルダーもそうなんですが、フォワードもちょっと困りました。いっぱい活躍選手で出したい選手が多い。まずはスペインかな。今回ホステルにしました1ゴール1アシスト、1人退場になって数的不利になるもん、チリ4得点で勝ちましたね。ヤマルのクロスからホセルのヘッド、これで先制すると80分にはスルーパスから追加点、超長いパスでしたからパス強化入りそうなんだよね。もちろん移籍しちゃってサウジアラビアに行ったんで未所属組し固定の選手なんだけど、パス強化されたらなかなか面白そうだよ。以前来たセルロードみたいになるんじゃない。スキルもスルーパス、バックスピンロブとかその辺はつきそうです。2人目メインパートナー、アルゼンチンからはフリアン・アルバレス選びました。1ゴール1アシスト、3得点でチリに快勝、首位キープしています。アシストシーンはグランダークロスからマクアリスタ、84分は左足のミドルシュートをニアへ打ち込みました。後半ロスタイムにはディバラが代表復帰の追加点を左足で決めました。途中出場なのでスパサブだし、背番号10つけてたんだよね。普段はメッシがつけているんで、違う選手がつけてるのちょっと新鮮あって、それがディバラっていうのもいいね。10番のディバラのアイコン欲しいもん。チャンスはこれきりかもしれません。まあ順当な活躍ならアルバレスだろうね。そしてデンマークからは1ゴール1アシストのポールセン、2対0の勝利だったんですけど、どのゴールにも絡んで、1点目はアシスト、ヒールパスでワンタッチでアシストしてるんでまたスキル変わりそうだし、チーム2点目はクロスからアクロバティックなオーバーヘッド、これはアクロバティックオーバーヘッドのアイコンで来るでしょう。この選手は普段はデコイランなんですけど190にあって、今回なんか動き的にはボックスストライカーっぽいけど、スキルもヒールワンパー、その辺がつきそう。最後出すでしょ、行くでしょ、ブースターでしょ、ポルトガル、クリスティアーノ・ロナウド。チームは2対1で逆転勝利だったんですが、勝ち越し点を決めています。88分、ヌーノ・メンデスのクロスに右足で合わせて決勝点、一つ前の試合でキャリア900ゴールも達成。そして今回は途中出場なのでスパサブチャンス、もうブースターつけて出すしかありません。ブースターだとストライカーセンスかな。普段は C 固定なんでブースターの恩恵はまあ現時点だと受けられませんけど、その他にも活躍選手がいて、まずはスウェーデンのギョケレシ、なかなか来ませんが、一つ前の開幕戦も確か1ゴール2アシストぐらいしてたね。ちなみにイサクも2試合連続ゴール、ギリシャのヨアニディス選手は2ゴール、フィンランド相手に3対0、コーナーからのヘディングなどでゴール。そしてクバラツェリア、少し前に OMF 来たので多分来ないと思いますが、今回の出場は、まあ、代表はセンターフォワードで出ることが多いんで来てほしいんですが、未だセンターフォワードの実装はなく、今回ブラジルは他の選手選んだんですが、もちろんセンターフォワードで出ているホドリゴも注目されます。硬いエクアドル守備陣に1対0となんとか勝利、4位に浮上で、エリア外からの右足のミドルシュートでした。枠の都合上オランダ誰も選べませんでしたけど、普段は未所属のシャビ・シモンズ、少し前にリーグの方で来たジルクゼ、ザクツイ、活躍のラインダース含めて、まあ誰か来てもおかしくはないけど入れれず、各ポジションリストに入れられなかった選手こんな感じ。今回の11人並べるとこんな感じ。いや、のこのこいいんじゃない。メンツはポジションかぶりがひどいんですけど、もうしょうがないです。ディフェンダーの枠削ったんでラインダースを昇格させました。これぐらいぶち上げてもらわないとやってられません。今回以上です。ではまた。